どうも、ひききたかたです。よろしくお願いします。皆さんいかがお過ごしでしょうか。ちょっと風邪とか花粉とか大丈夫ですか？ちょっと咳とかね、くしゃ出ちゃったらほんとごめんなさい。昔の話なんですけどね、飲食店行きましてね、お水をね、こう入れてくれるでっかいポットあるじゃないですか。ポットの中にハエがいたんですよね。で、従業員の方に、すいません、水のポットの中にハエがいるんですけど、って言ったら、ポットごと買えるのかなと思ったら、ポットの中のハエをね、こう取り出して、すいません、お待たせしましたって丸々出てきた。俺、そういうの嫌い。よっしゃー